こんにちは、立花亮です。バニラドームって何がバニラなんだろうか。英語だと、普通の、つまらない、凡庸な、みたいな意味合いで使われることもあるらしいよ。つまらないとか言うなよ。誰？私はバニラの香水ってちょっと苦手で、電車の中で強烈なバニラの匂いを放ってる人がいたことがあって、あっ今のところは後で行きます。ああ、これ気持ちいい。あ。まあまあ。1アップより大事なことはゴールすることよ。カラースイッチを踏んだことによって随所が楽になってるよ。ディフィカルトプレイをしたい人はあえて坂道登ってくれるんじゃないのかい？メットを踏んで、蹴っ飛ばしたらまっすぐ転がって、障害物に当たったら跳ね返ってくるって僕は知ってた。でも坂道では、その斜面を登って、どこまでも、どこまでも登って、未来に向かって転がり続けてくれるって、信じてた。でも、それは僕のおごりだったんじゃないのか。メットにも選ぶ権利がある。自分がどんな未来に進むのか、選ぶ権利がある。それが、それを、僕たちは見届けるべきじゃないのか。やあ。初ボーナスステージ、マリオ3の絵合わせの上位版みたいな感じで、絵柄が揃ったライン分の1アップキノコをもらえる。必ずしも真ん中の絵柄と一緒である必要はない良心設計。あ。よし、全ライン揃いました。すべて揃うとなんと8機もアップするのだ。素晴らしいねー。ごちそうさまでした。バニラドームのコースには、半分水中、半分陸のステージ。通常ルートではまだまだ全部が水中のコースをやらせない、任天堂の粋な計らい。痛みいるねー。このコースではここにある P スイッチをすぐに押さず、ここのコインを取ってから押すことで、左の隠された道へ行くことができる。もしその場で押していたら下に落ちちゃうし、そうでなくてもコインがブロックに変わってしまって左へ行けなくなってしまうのだ。そしてここの隠しゴールは何があるのかというと、赤スイッチギター。黄色ブロックはキノコ、緑ブロックは羽。じゃあ赤ブロックは何が出てくるんだろうと期待した子供も多かったはず。残念、何も出ません。クソが、赤スイッチを踏んだことで赤ブロックが現実。これにより隠しゴールを召喚。マジックカード、生物へ至る鍵を発動。ふう、危なかったぜ。ちなみにこの秘密のコースはめっちゃ縦長。マリオメーカーを作る人はぜひ参考にしてもらいたいくらいの良コースだ。しかし尺の都合でカット。ひえー。お城へ到着。ここはカメックに足場を壊してもらわなきゃいけないコース。めんどくさがってスピンジャンプすると、下の足場も壊してマグマへずっぽし。時には忍耐も必要だということを教えてくれているのです。いてぇ？コインを全部取ると扉に入れなくなってしまうので、気をつけましょう。カロンはマリオ3の時と比べて、だいぶ可愛くなったよね。というか別の動画でも言ったんだけど、死んでても生きてますって、生命に限りがある意味がないよねもう。憤慨しつつボスへ。このボスは3つ出てくる敵の中から正解を選んで踏むというもの。見分け方はとても簡単なんだけど、一人引っ張りハンティングしてるバブルが最大の敵。ブロック判定でイレバンすることはないものの、よく見てないと思わぬ反射で当たっちゃう。バニラドームのボス、レミー、撃破。
レッキングクルーかな。マリオたちは3番目のコクッパもやっつけてほっと一息。しかしコースは険しくなる。もしも緑や赤のスイッチを取っていないとしたらどんな旅になるのであろうか。道中に緑と赤のスイッチがあるよと匂わせるナレーション。どっちも隠しゴールだから確かに気づかない人はいるかもね。そういえばバニラの香水の話途中だったけど、お時間が来てしまいました。またねー。